Hazard 6. HQ to Alpha, we have your mission brief. Rescue the hostages on the first and seventh floors, then get out of the building. As soon as all teams are clear, we will commence bombing. とビルの中に入っていったところでですね、ここからまあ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 オイラー型をね助けていくっていうような話になっています。ゲッツ、ラキン。はい。まあ、ちょっとね、質問が確か短かったと思いますので、さっと読みながらねやっていこうと思います。大変大変大変。ラキン。はい。ちょっとまた骨格ついてるな、やだな。まあいいや、はい、じゃあ行きましょう。人生があと5年で終わるとしたら何をしますか、ね、死ねってか34、5くらいで死ぬってことですね。どうかな、5年か。まあそうですね、全財産使いまくりますね全財産使いまくってやりたいことやりまくるっていうところで、食べたいもの食っていきたいところ行ってっていう話にはなるかと思います。ただ一方で生命保険入りまくるかな。さすがに5年で、あと5年で死ぬっていう話だったとしても、多分今入れば5年後に死ぬってなっても不自然ではないから、まあなんか3億くらいの掛け金をバーッやって、もうそれが1年以内に死んだらなんか生命保険殺人みたいになっちゃうけど、それはならないと思いますんで、まあまあまあ5年くらいかけてね、なんかいろんなとこ行ってみたりとかね、まあお金使いまくって、まあまあ、貯金はね、結構ある方だと思いますんで、使いまくって。で、それ以上の生命保険の掛け金かけて、子供に、嫁さんと子供に財産残して、バイバイって旅立っていくかなっていうところですね。全然具体性も何もないっていうところですね。まあでもそうだよな。だって5年で終わるんだったら、なんかいいね。でも多分最初の1年くらいで飽きるだろうな、それな。だから1年くらい遊びに遊びまくって英気養った上で、まあ残りの人生どうしていくかっていうところですね。残り4年ですよね。まあなんか今までやったことのないチャレンジとかしてみるかもしれないですね。世界放浪しながらなんかなんだろうな、本を寄付してみたりとか、あんまりボランティアとかはないですけど、なんかそうやって限られてるんだったら、本当にぶっ飛んだこと、ぶっ飛んではないか、本寄付くらいだったら、まあでも自分の人生の中で今までチャレンジしたことない本をね配ってみるとか、なんかいろんな人とコンタクト取ってみるとかね、っていうのはやってみたいかなっていうふうには思いますけどね。まあそんなところじゃないかな。まあとにかく使えるだけのものはね使っておきたいと思いますね。だから貯金とかなんかね残しといてね何もできなくなるっていうことの方がやっぱりもったいないかと思いますんで、まあ、そうならないようにねいろいろとこう、まあ、5年とはいえも計画的にね、立ててやっていこうかなというふうには思ったりはします。はい。なんかすっごい映像がねなんかねさっきからね何が起こってるかっていうと、画面が閉じて、で、また開いて、画面閉じて、開いてっていうのをなんか繰り返してるんですよ。ごめんなさい、ちょっと今、ああ、戻った。あ、ごめんなさい、お帰りなさい。ごめんなさい、ただいまだな。自分で言う、お帰りなさいって、迎えるってどうするんだって話ですね。はい、失礼しました。そしたら続いてやっていきましょうか。はい。社会人になったと同時にコロナのせいで緊急事態宣言など外に行く機会がなくなってしまいました。徐々に緩和されつつあるも、オミクロン株のことややはり世間の面もあって外出の機会も減りました。おかげさまでお金を貯まってきたのですが、思い切ってここにお金を使った方がいいというものがあればいろいろと教えてほしいです。ごめんなさい。そうですね、僕だったら家電、旅行、食事、この3つにお金を使うかなと思いますね。で、食事っていうのも単に美味しいものを食うみたいなんじゃなくて、やっぱ栄養のことも考えて、サプリとかね、結構ね、筋肉系のサプリとかね、多分買ったりするんじゃないかなと思いますね。お金使えるんだったと、お金使えるんだったとしたら。っていうところかなというふうには思いますね。まあ、だから家電はなんか前回なんか大人になってから買ったもので良かったものは何ですかっていう話、質問をいただいた際には、家電にね、家電と、あと布団と、あ、布団じゃない、ごめん、ベッドと、あと何だっけ、ベッドと、バリスタを買って良かった。まあ、バリスタもらい物だったっていう話ですけどね、っていう話はさせてはいただいたんですけど、
まあそんなところですかね。だから家電も、まあ、冷蔵庫とかね、洗濯機もやっぱちょっといいもん買った方がいいと思いますよ。もうドラム型洗濯機なのか、なんかね、今時はいろいろ出てますけど、僕まだ家庭で一人暮らしをするときに買った安いヤマダ電機のブランドも買ったんですけどね、ヤマダ電機のプライベートブランドのもの買ったんで、まあ、あれはちょっとね、まあ、音もうるさいし、物も あまり容量入らないし、5キロくらいだったけど、だから今度買うとしてはもう7キロか8キロくらい入るやつを買おうかなと思いますけど、そのところかな。であとはやっぱり旅行で、まあ、お土産なりホテルなりそこで食べる食事なんかっていうのはめちゃめちゃ贅沢して使いたいなと思いますね。まあ、学生の頃なんか貧乏旅行しか行くことができなかったんで、まあ、残念ながらホテルも安いところ泊まって、まあ、行くところでなんていうか観光地で景色なんかを楽しむくらいしかできなかったですけど、大人になってからね、お金に余裕ができて、まあ、旅行行く回数も減ったから支出が減ったんで、その分1回あたりの旅行のコスパっていうのをめちゃめちゃ上げていく、コスパじゃねえな、コストっていうのをめちゃめちゃ上げてるんですよ、うん、ホテルもいいとこ泊まるし、食事もそれなりにのところを取って美味しいもの、現地しか食べれない美味しいものを食ったりとかね、それからまあ体験型のなんか、まあ、アトラクションじゃないけど体験型の何かっていうのにも金バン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 使ったりとかみたいなことをやったりっていうのはしたりしてますね。はい、うん、っていうところかな。あとはそうそう、で食事に関してもやっぱりね、ケチっちゃダメ、うん、ケチってなんかこう安く済ませられるような、なんて言ったらいいんだろう、カップ麺とか、うん、お惣菜みたいなね、作る手間は確かに省けるけれども、まあ、そんな風にね、安かろう悪かろうっていうものばかり食べてたらあれなんで、まあ、自炊するかどうかは別にして、まあ、ある程度ね栄養バランスのいいものを高いお金使ってでもやっぱ買った方がいいなっていう風には思います。僕ね、まあ、お金をケチってたわけじゃないけど、偏った食生活を、ね、一時期しちゃってたんですよ、社会人になって。でそこにちょっとお金使ってでもいいものを買って自分で作ったりとか、まあ、あるいはレストランに行ってバランスよく食べるようにしてから体調が戻ったっていうような経験もあったりもしますんで、まあ、正直ね、やっぱね、食事はやっぱ衣食住っていうところは、ね、お金かけてでもねいいものを絶対ね採用した方がいいっていうのは、まあ、自分の体験談から言えるところにはなるかなというふうには思いますね。ここケチっちゃうときついっすよ、本当にというふうには思いますね。はい、うん、だから、まあ、家電、旅行、食事っていうところは贅沢をぜひねしていただくといいんじゃないかなというふうに思います。まあ、ただその中でそうだな、今の中でできるものって言ったら、まあ、旅行はちょっと省かれると思いますので、家電と食事っていうところにお金をつぎ込んでみてはいかがかなというふうには思いますね。うん、あと、まあ、何があるだろうな、まあでもそんなところかな。ごめんなさいね、ちょっとまあパッと浮かばなくてね、例のごとくやっぱりこれをやりながらねこれをやりながらね進めるっていうのはなかなかやっぱ難易度が高かったりするんでね、まあそう、じゃあゲームやらずに普通に真摯に答えてくれよって突っ込まれたらもうそれはそれでおしまいなんですけどごめんなさい。そうだよね、いやおっしゃる通り、おっしゃる通りだ。じゃあ頑張って答えます、次の質問でね。じゃあ次寄っていきましょうか。ちょっと待ってね、次進める前にこいつ、このお依頼さんを救出したら終わりにしましょう。あー、また閉じた、あ、下打ちしちゃった、ごめんなさい。 OK、 お依頼さん、お依頼さん、どこ行った、お依頼さん、なんかまだ敵いるな、ふっ、違う違う、ピアス、ピアス、ピアスを殴っちゃダメ。あ、いた、お偉いさん、おお、なんかわかんないけどたまたまうまくいった。こいつのカウンター初めて決めたかもしんない、偶然ありがとう。あいつもなんか今チラッと見てたよね、でもこっちにいるよね。あー、まただ、なんか今日ダメっすね、調子悪いっすね、ごめんなさい。まあ取り直せばいいんですけど、うん、ちょっともうこのままここまで来ちゃったんでね、もう 10分って結構大変なんで進めます、このまま。はい、もう、あー、オッケーオッケー、倒したね。よし、じゃあ次の質問いきましょうか。はい、ちょっと待って、質問がない、質問がない、あ、あったあったあった、
4月から上京して一人暮らしを始めることになります。家を出る前にこれまで育ててくれた両親に感謝を伝えようと思うのですが、どんなことをしたらいいでしょうか。またブルーゴーさん何かされましたか。出る時には特に何もしてないんですよね。むしろこれで好きなもの買いなって言って、まあ、家電とかね、家具とか揃えるのに10万円もらったっていうのがあるんですよね。だから何かするというよりは逆にしてもらったっていう感じになっちゃうんですよね。そうだね。なって逆に、初任給をもらった時に僕は両親にマッサージ機をお父さんお母さんにそれぞれ一つずつプレゼントしたっていうところではありますね。はい、初任給でね、当時その入社した会社っていうのがなんかね、両親に手紙を書きましょうみたいな、入社式の時に手紙を書きましょうみたいなことがあったんで、まあ、入社式の時に両親に手紙書いてそれを後で送るっていうのをやって、でその上で、まあ、初任給が出たらなんか、両親に贈り物しましょうみたいなことがね、強制でやらされるんですよね。じゃあもともと初任給出たら親に感謝のつもりで何かを買おうかなっていうふうに思ってたのに、なんかそれを会社で強制的にやらされるっていうのがすっごい嫌だったんですね。なんかなんでこんなことを強制的に豚をやらされるんだろうなっていうのがあったので、それってなんか本人の意思じゃないですか、やりたいかやりたくないかっていうのは。なのになんか強制的にやらせるってもうね、ブラックだよね本当にと思いましたね。あれはないわと思った、まあ、なので両親には感謝のつもりで、まあ、年もね50を過ぎたくらいの時期だったのかな、だったんで、感謝を込めて、まあ、体いたわってねということで、まあ、それぞれに枕型のマッサージ機をプレゼントをさせていただきました。で、その上で、まあ、何をしたらいいかなんですけど、まあ、感謝伝えるっていうのは何なのかなと思うんですけどね、今までありがとうっていうことでね、まあ、別にこれ根性の別れっていうわけじゃないですから、まあ、年末年始とかね、それからまあお盆の時期とかっていうので戻ってあげればいいだけの話なんで、まあ、その時に例えば一人暮らしするってことは育児いきなりぶっ飛んだな、育児してどうすんねん、子供産んでないっちゅうねまだね。でね、じゃなくて家事とかね、炊事とかっていうのを多分経験されると思うんですよ、これから。そうなった時に帰ってきた時に、まあちょっとね仕事も忙しいかと思うんで甘えたいところではあるんですけど、自分ができるようになった得意料理を振る舞ってあげるとか、今まで洗濯物とかずっと干してもらってたの、いや俺なのか僕なのか私なのか分かんないけど代わりにやってあげるよっつって、ね、お母さん のことを手伝ってあげるか、もしくはもう仕事分取ってあげるみたいな、ね、ことをするのがいいんじゃないかなとは思いますけど、っていうところじゃないかな、そこ結構大事だと思いますよ。だから僕もなんかできるようになった、まあ、これまでその暇があったら食事作るのとか手伝ったりしてましたけど、まあ、それだけだとやっぱり、もったいないというかね、っていう話だったんで、まあ社会人になって家出てから親の代わりにご飯作ってあげる機会を作ったりとかっていうのはやったりはしてましたね。まあ、今は子供ができて、まあ、ちょっと遠くに暮らしてるんで、まあ、実家なんかに行ったりするともうおかんもね、美味しい料理をもうただただ一方的に堪能するっていうだけになってるんで、僕が作るっていうことはないんですけど、まあ、もうちょっとね年取ってきたりとかすると、まあ、代わりに作ってあげるとかね、今できたらいいかなと思うんですけどね。そんなところかな。と、次ここでいいところのタイミングになってくるんで、ここで区切りたいんですよね。まあ、ここをまあちょっと一掃できたら一旦終わりにしようかな。でもこれは進めたらいいかな、いいのかな、どうかな、いけるかな。Follow me. ちょっと悩みどころっすね。まあいい、ああジョルドが来たね。よし、オッケー。てかめっちゃこの手榴弾あれだね、投げてから時間かかりますね。オッケー。あーちょっとタイミングが遅かった、なんかすごいそんなに美味しくなさそうな料理が並んでた今ポスターにあーやばいやばい、なんかすごい固まる、なんだろうな、ちょっと昨日今日で全然あれだね、収録がうまくいって、あまた閉じた、あごめんなさい、申し訳ないです、ちょっと待ってください、ちょっと待ってね、あぶれた、もらった、うん痛い、また買った、待ってまた、あれなんか本当にダメだね今日ね、あれ何か、あちょちょ痛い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 、ちょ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 、大式ホールドはいらない、大式ホールドはいらない、ふっ大地うっとあいって何、あ
もうこういうことが起こるよね。そりゃそうなるわな。まあちょっとね、あの区切りのいいところになりましたんでね、あの本パートをここで終了させていただきたいと思います。はい、ちょっと次回ねこのチャプタークリアしたいと思いますので最後までお付き合いくださいということで本パート以上とさせていただきます。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。